高萩町は茨城県多賀郡にかつて存在した町である。現在の高萩市は1939年に新設合併によって誕生した市であり、本町とは異なる自治体である。本校では発足時の町名である松原町についても述べる。変遷表1889年4月に発足する松原町は1884年6月に成立した。 高萩村、安良川村、東名村、秋山村、石村の連合古町役場の管内であり、連合古町役場は安良川村に置かれた。町村正志向にあたり、当時高萩村と安良川村の二村が中心的な機能を有していたことから、町名をめぐって問題となった。そこで、新町一期の海浜に松原千県と呼ばれるところがあり、この地域を 松原京と記した文献があったことから、松原町と命名された。しかし、調整施行後に、高郡役所をはじめとして、各役所が旧高萩村域に置かれ、1897年には、常磐線高萩駅が開業したことから、高萩が安良川より、中心性を高めた。さらに、松原を冠した役所と、 高萩を冠した役所が設置されて紛らわしく、駅名は高萩であり、爆反体制下でも地域故障として松原が使われていなかったことから、1937年に松原町議会は全会一致で高萩町への解消を決め、5月14日に茨城県へ町名変更を申請、同年9月29日付の茨城県指令第5825号により、 変更が認められた。そして、同年10月1日に、高萩町に解消した。町名解消を受け、町内にあった茨城県の役所はすべて、高萩の名に統一された。総数、単位、人総数、単位、世帯。ありがとうございます。